日本北海道札幌市北区新古に新古には、北海道札幌市北区にある地名。1972年4月1日以降、札幌市北区となってからの位置は、北海道道277号ことに停車場、新古都線で、札幌市北区北上西町目と接し、西では新川と接し、北西部では石狩市と接し、東に東電と接する。 1955年2月28日までは、こと町の領域にあり、札幌市に入ったのは、同年3月1日からである。札幌市に合併後、札幌市の北の領域として、農地が徐々に宅地化されていった。また、新ことのことに栄町通り以南の領域に、北26条から北40条まで、北40条西3丁目のように条頂が付けられた。 麻生地区が分離する。2010年で新古都二領域の人口は58,639人である。領域は9.31平方キロメートルである。新古都二の北西部の一部は万地となり、宅地化が制限される市街化調整区域となっている。おおよそ上は1条から12条までとなっていて、おおよそ函館本線に近いほど、 数字が若くなっている。町名は1丁目から17丁目となっていて、殺傷線の南側が1丁目で、北側が2丁目以上で、数字が大きくなるに従い、殺傷線から離れる。また、上長に属さない番地がある。小学校、中学校、幼稚園、自動車、学校、図書館、集会所博物館、郵便局、単位区間商業施設、新琴と地区の駅もよりの駅。 ありがとうございます。